使って。着替えておいで。
イカチャンネル。冷蔵庫が新しくなりました。ちょっとこんな感じで全然まだ片付けてない唐辛子、味噌、コーヒー、豆腐、納豆、いろいろ残ったやつとジャム系残ったやつとかチーズ、子供が食べるものと、こんな感じでちりめんじゃことしば漬けと豚使うこれで肉、なんかまだどこに何があるかこういうこれが卵、飲み物と牛乳買ってこなきゃ。野菜やんないよ。何やってんの。ライス、いろいろ卵にしたのいろいろと入れてます。よし。出てきた。何にも入ってない。ここがバナナか、アイス、アイスあんま入ってない。奥に保冷剤。
チーズ、ポテト、あとアサリ、フルーツとか、時々フライ、春巻きとか入れます。一番下が私は極みと、そういうキムチ系のやつ。塩かそうよね。入れてます。これはお茶。これもお茶。こんな感じです。こっちはこんな感じになりました。いいね。こんなにスカスカなのないよね。これ私が好きなやつ。野菜とかパパのお弁当のやつとかシューマイとかでコストコのクリームチーズです。イカチャンネル。桃。あれでっかくね。なんか高いなと思ったんだよね。でかいわ。やめて、こママ食べるな。ほい。すごい。これで何作るの？あ、そう、パン作るの。知ってるね。これもパン。イカチャンネル。まず2かいる2か。いやめっちゃ爆発されるんだよ。ね、2かいるんだよ。ね、2かいる2か。こっちさ、2かってさ、あれいるんだよ。俺も技出た。は、2かとガーっているんだよ。無理やろ。
入会審中なの？人力で行った。じゃあ終わってるって。92ベビー行った。強いもんで。行ったそれマジで痛い。一回食らったでしょそれ。めっちゃ痛いよそれ。何年生なの？知らないんかい。お兄ちゃん。うん。中 3？ 中 3？ 中3にタメ口？やば。ちょっとわざと汗なくなった。ね、ジャンプもできないんだよ。やばいことになってたよ。周りの木全部なくなったから。ビビった。ねえ、じゃあライトニングとさ、もちもちどっちの方が熱いんだろう。もちもちか。もちもちのまんま。さすがに気にしたな。もちもちだよ、レベルが。あ、いたいた。今3年？来年高校ってこと？来年高校ってこと？そうだよだ。受験生じゃないですか。大丈夫？ゲームしで。あち。ラバ君とトラレラ。
でラバとって。うん。そう。やってたよ。ゼルフィーが。なんで逃げんだよ。上から行くから。よいしょ。上から行くと逃げるね。これできないから。じゃあ、で。もっとかぼちゃ入れてきて。ちょっと待って。広場あんじゃん。